はい、どうも、森です。今日は集まれ動物の森で作った自分の島についての紹介なんですけど、一つコンセプトを作りました。そもそも自分の島の名前がですね、コッケフ島って言います。コッケフ島ってのはスプラトゥーン2にある一つのステージの名前なんですけど、これなんか島ってつくの何がいいかなと思って探した時に、自分スプラトゥーン好きだしコッケフ島にしようと思って、マップ見たらわかるんだけどさ、コッケフ島作っちゃいました。これからホッケフ島を紹介していけたらいいなと思います。もしもこの動画見ておーすごいってなったら、チャンネル登録と高評価よかったらよろしくお願いします。ということで紹介していきましょう。まずこの坂はほんと関係ないんですけど、まあ、上がりやすくしてつけてます。で、上がるとリスポーン地点が、これマイデザインで書かれた、リスポーン地点がありますと。どうしようかな、どうやって行こうかな。左から行こっか。なんか左回り好きだし、人間って。スーパーとか左回りにね、いいものが置いてあると聞きますからね。左から行くんですけど、ここはね、高台になってるんですけど、このコンテナの代わりに自販機を置きました。で、どうしても自販機が足りなくて、で、あとスプラトゥーンっぽさも出したかったので、白いパネルもコンテナとしてね、扱って置いてます。まあ、一応ここに置いてあるのは全部コンテナですね。はい。こんな感じ。右側も行こっか。こんな感じで今日は紹介していけたらいいなと思います。まあ、スプラトゥーン2とね、ステージを一緒に見せて、比較できればいいかななんて思っております。右側は、自販機じゃないんだこれ、コンテナなんだよね。コンテナは。自分で言っといて設定がガバガバ。ここにもなんかね、コンテナ的なのがあったので。目隠しっていうか、まあ高台、一応高台を意識しているので、パネルを色変えておきました。で、ここは檻でね、一応固めてるんですけど、それっぽくなってるんじゃないかなって思います。戻ろう戻ろう。戻って、で、ここリスポーンなんですけど、まあリスポーンから出て、試合始まった瞬間、まあみんなこっち行くじゃないですか。ザーって行って、で、広場に着きます、広場。大体ここチャージャーが陣取ってるとこなんですけど、でここマンホールがあって、ちょっとした段差がね、実はここにあるんですよ。それっぽく見えますかね。自分ここ2個出っ張ってるから乳首って呼んでるんですけど、乳首の部分もしっかりできたんじゃないかなって思います。真ん中の通路だけ少し広めに取っております。で、一応ね、この乗ってるトイナコンテナって言うんですけど、スプラトゥーン2にもここにコンテナが実はありまして、赤いコンテナがあるので、赤いトイのコンテナを乗せてます。なんかわかりづらいよね。まあ代謝的になってるので、もちろんこちらにも乳首があります。このマンホールはガチマッチとかのルールだとなかったりするんですけど、
一応置いております。はい、リスポーンつきました。リスポーンは相手のリスポーンだとね、弾かれちゃうんですけど、あつ森では入れます。バリアがない。実はね、ここにも階段つけて、上に上がるか下に上がるか今ちょっと迷ってて、どうしようかなーって。この先に住民が住む区画があるんですけど、そこにつなげてもいいかなって。そしたら住民も遊びに来てくれるし、結構楽しめるんじゃないかなって思います。で、今はいないんだけど、まあ、ちょいちょいアイリスとか、ね、ジミーちゃんとかが、うちの住民なんですけど、ここのステージで遊んでくれてます。そこそこ再現できてるんじゃないかなとは思うんですけど、スプラトゥーンって 3D だからさ、あつ森って、やっぱ 2D だから、こういう壁の、ここね、ここちゃんとできないのが心残りなんですけど、まあ、上から見た表面上は、ギフトになってるかなと。どうだろうな。もしも感想とかあったらコメント欄に、どしどしお待ちしております。全部見ます。はい、待ってます。よろしくお願いします。あと、チャンネル登録と高評価も待ってます。よろしくお願いします。よーし。まあ、これを作ったことによってゴミとかがね、すごい生まれてしまったし、ちょっと木も切っちゃったので、まあ、自然破壊をしてしまったから。ほら、雑草とかね、ゴミとかいっぱい生えてきちゃうから、ちょっとこういうのもね、ちゃんと整地しないとね、今作り終わった段階なので、まあ、こういうのも整地してね、綺麗な島にしていきたいと思います。ということで今回はこの辺にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。これ2マス分。2マス分足りてるならね、ここにコンテナ置けるから。何マスなんだろう ?1、2、3、4、5、6、7、9。もっと必要だな。10。11。12。13。これからどうしようかしら。おいおい、なんだかんだ終わってきたぞ。あとこの半分の